お主のことはよく覚えているぞ。死んだと聞いていたが、一体何を企んでいる？フクロウよ。企むなど滅相。さあ、我と共に参りましょうぞ。この袋は巫女様の尊いその恩賜。お守りしたいだけにございます。お主は流因に見入られたか。話すことはない。猿がよい。はい、すみませぬが、懐かしきこの眺めをもうしばし堪能した。満足しましたら帰ります。生きておいでだったとは。計りごとよ。お前こそあの世死んだと思う。巫女様のお力にて死人より帰りました。それよ。はわ、流因を手中にしですが。分かっておる。第一の掟により父が命じる。今よりあの巫女はお前の。巫女様は。そうじゃ、狼よ。父の言葉に従い。できませぬ。できぬだと。なんと。せがれよ。なぜこの父の思いがわからぬのだ。忍びの掟を忘れたか。掟は己で定める。そう決めました。我が主のように。少しは成長しておるようだな。やろうか。もう神よ。
体命を。見事。